ああ、抜けるなー、すごいなー。綺麗な風に見えても抜けるな。あ、すごい。大と小の境目はですね、ワンちゃんの体重が10キロ以上で大、10キロ以下で小をお勧めしています。2本あればもちろん便利なんですが、1本だけという場合はそのようなご紹介の仕方をしております。とファーミネーターも使ってみましょうね、今日は。これはファーミネーターです。結構取れますね。原生の熊の金串はもう横でも先でもどこでも使えます。魚で OK です。だから作業効率が全然違いますね。スピードが速いです。こういう使い方できるんで、ないですね。こうやんなきゃないですね。まあ、一般的には最強の関門ツールだと思うんですけども、私のレビューを見ていただければ分かる通り、はるかに使いやすいというご意見はいただいていました。小さい方ね、首回りはちっちゃい方で。
ちゃい方ですね。軽く当てるだけです。足の付け根行こう。足の付け根。この部分の魚では結構楽ですよね。この金虫はこういうところ魚でできるんで、胸の部分の魚でとかはもう本当に便利ですね。脇腹も魚でいきます。尻尾、尻尾、おい、尻尾、はい、尻尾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 、車来た。チムニーかな。うるさい、お尻の部分ちょっとやる、ここの魚でも嬉しいですね。
まだまだ抜けるね。一見綺麗だけどね。抜けるね、北斗。何回やっても抜けるね。さすがに毛が良質だわ。毛がいい犬はね、多く出るんですよ。毛の質がいい犬は。毛が少なかったり、ペターっとしてる犬は大したことないんですよ。北斗は本当に毛がよく抜けるんですよね。そんだけ、まあ、紐が、いいってことですね。もうこういう使い方はできないですね。よいしょ。今度原生林の熊の金虫行ってみましょう。ここでこうひっくり返せるのもいいんですよね。こうひっくり返して使えるのもいいんですよね。往復もいいんですよね。もう当てるのは軽く当てるだけです。やっぱ大きくて楽ですよね。もう当たる面積が全然違う。ちっちゃい方ですね。
水飲む？小サイズでやってみましょう。お尻こい、お尻こい。で、おい、おい。うわ、すごい。まだ眠ちゃん始まってないもんな。眠ちゃんはまだ関門始まってません。一番最後だと思います。この回転棒はですね、北海道犬協会東北支部で販売しています、ね、北海道犬協会東北支部の支部長が窓口になってますので、欲しい方は買ってください。ちょっと値段が上がってるかもしれないんですけども、多分本体は1万5000円はしないはずなので、欲しい方は買ってください。どんなところでも犬を係留したり、あと羊とかヤギとか係留できると思います。さすがに牛は無理かと思いますけども、こういう感じです。持ち運ぶ際はこういう風な感じです。
で抜くときはここを叩く感じです。ここから先の部分は自分で作っていただくようにお願いします。